それでは次に5番議員。私からは3点ほど大きく質問させていただきます。細かくは10点ほどあるんですけれども、これまでの各課の課長さん方の答弁聞いておりまして、本当に非の打ち所のない素晴らしい回答をしていただいておるんですけれども、どうか私の質問に対しても前向きに夢の広がるようなご回答をいただければありがたいと思います。よろしくお願いいたします。まず最初の質問ですが、これは夢支援プロジェクトの取り組みをということでございます。つい先日10月の初めだったと思いますが、パキスタンの17歳の少女がマララ・ユスフザイさんという女性の子供ですけれども、ノーベル平和賞を受賞いたしました。彼女は国連本部におきまして、一人の子供、一人の教師、一冊の本、一本のペンがあれば世界を変えていけるというふうに演説をいたしました。教育こそがただ一つの解決策であるというお話でした。まあ、私もこれ聞きましてびっくりしたんですけれども、特に世界中に教育の大切さを発信している強烈なメッセージとして受け取った次第でございます。教育の大切さと教育の機会均等、これは世界においてはまだまだ進んでなくて、まあ、我が国におきましても細かく言えば課題はたくさんあるんじゃないかなと思っているところでございます。我が国におきましては改正教育基本法第3条におきまして、教育の機会均等というものがしっかりと明確に定められておるわけでございます。また八丈町におきましても教育委員会の方でさまざまに手を打っていただきまして、就学援助の対策ですとか、あるいは大学や専門学校への進学者に対してはスカラーシップ、奨学金の制度ですね、設けていただいて手を打っていただいているものと受け止めておりますけれども、38年間私教育現場におりまして、教育の現場はなかなかそんな生優しい平穏安泰なものではなかったなというのが実感でございます。例えば具体的に申し上げますが、中学校の部活動の遠征費、これは中学生の場合1回の遠征でだいたい3万5000から4万円ぐらい2泊していった場合ですね、かかるんですけれども、八丈町一番最初は1万円ぐらいだったと思うんですけれども、少しずつ値段が上がって現在は約2万円強の補助をいただいているというふうに伺っております。これは町も大変だと思うんですけれども、各保護者の皆さんにとってはもうちょっとなんとかしていただけないかというのが本音のことだと思います。素質もあって将来の可能性をたくさん持ちながら、まあ、やりたい部活動を諦めてしまったり、あるいは遠征の参加を断念したりというケースも実際におりました。まあ、東京遠征に行く場合には島の中で遠征決定戦という試合をやって勝ち進んで東京行きの切符を得るわけでございますが、切符は得たけれども、自分はうちの父ちゃんが行っちゃダメだっていうから行けないよ先生と、こういうケースが実際にあったんですね。なんでちょっとその遠征費が払えないからだ、これではやはり教育の機会均等全く不均等じゃないかというのを現場にいたときに強く感じたところでございます。でこのことは部活動だけではありませんで、学習の向上という点でも検討しなきゃいけない点があるんじゃないかなというふうに思っております。つい先日子ども議会が行われました。60周年の記念行事ですね。その場で教育長が中学生の仮の議員さんたちに向けて一生懸命勉強しようと、勉強してくださいというふうに呼びかけておりました。これは教育長のたっての思い、たっての願いとしてああいう発言だったと思うんですけれども、またこれは各学校の先生方も決して手を抜いてるわけではなくて、毎日毎日とに子どもたちの学力向上のためには一生懸命頑張ってやっているけれども、なかなかこれが実を結ばない、実現しないという
大きな課題になっていることだと思います。でこれは私はいろいろ方法はあると思うんですけども、一番の方法は子どもたちの力を伸ばすためには子に応じた指導と、どの子にもある才能や可能性を育てるための最大の支援を行政もしていくということがまず一番先にやるべきことじゃないかなというふうに思っております。例えばその具体的な例として、英語能力の優れた子どもには例えば英語検定にチャレンジさせる、それから漢字検定とか国語検定、数学検定、理科検定、社会科検定、いろいろあります。これは公的なものではないんですけどね、お金がかかるんです。でこれは個人個人それぞれ得意分野はあるわけで、どんどんこれは町としてもその自分の能力を伸ばすためにチャレンジしようとする、そういう子どもには支援をしていただきたいなというふうに思います。これも実際に優れた英語能力を持ちながら、お金かかるから英検受けないよ、実際にこうなんですね。落ちたらその受験料は、またご破産に戻ってまたゼロからやんなきゃいけない。先ほどから何人かの議員さんが子どもたちの英語語学力を高めるためのいろんな話をしておりましたけども、私この例えば英語能力をつけさせるための一つのモチベーション向上のためにも、この英語検定への補助という制度はもうこれはぜひ八条としては進めていった方がいいんじゃないかなというふうに思っております。でマウイ島の話も出ておりました。マウイ島どういう生徒を連れて行って、どういう生徒は行かせないのか、簡単なんです。僕例えば英検の準2級合格したら連れて行く資格あげますよと、マウイ島行きたかったら英検準2級取りなさいと、町も補助しますよと、このぐらいのことをですね、町もやっていいんじゃないかなと思います。これは他の教科もなんですけどね。で八丈島はやっぱり教育でスタートした方がいいと思います。教育立島の八丈島として意識改革を進めて、でどんどん応援していく、子どもたちの夢を育てる、個性を伸ばす、そのために惜しんではいけないんじゃないかなというふうに思っておりますという願いを込めて3点ほど質問いたします。1点目は中学生の部活動等の遠征費補助額の増額を検討していただきたいが、教育課の考えをお伺いいたします。2点目、都立八条高校の生徒の場合は東京都より遠征補助費として東京への往復交通費分およそ2万円弱が年間2回分だけ支給されていると伺いました。それ以外は全て自己負担であって、勝ち進んでいったり次の大会に進んだりした場合には全部自己負担となっていると、これが現状であるようです。町の補助についてはこれについて考えられないものか、考えをお伺いいたします。3点目、先ほど申し上げました英語検定等の検定試験等にチャレンジしようとする児童生徒に対して受験料の補助を検討していただきたいが、教育課の考えをお伺いしたいと思います。大きな2点目の質問に入ります。これは島を挙げておもてなしの観光戦略をということでございます。八丈島にとって観光の充実というのは本当に大きな課題で、誰もが望んでいることじゃないかなと思います。しかしながら現状は本当に厳しくて、各分野一生懸命手を尽くしてはいるでしょうけれども、なかなかツーリストの減少というこの状況が止められないと。原因はどこにあるのかと、なかなか簡単な模範解答などはないと思うんですけれども、やっぱり八丈島は昔から情け島と言われていると思うんですが、この心で迎えると、おもてなしの観光のおもてなしの気持ち、これを心を込めて表すということが今後の唯一の手段ではないかなと思っております。よそからやってきた人、数ある観光地の中からわざわざ八丈島を選んでやってきたお客様、大事な大事なお客様というふうに視点を変えて、
島民も行政機関も心を一つにしておもてなしの観光戦略進められないものかということで、以下6点ほど連絡お伺いをしたいと思います。まず1点目、おもてなしのその1といたしまして、まず第一歩目、観光の案内板が本当に少ないということで提案なんですけれども、島内各所の観光スポットについてその案内板、道路案内等も含めていいと思うんですが、これをポスターコンクールという形で小中学校の児童生徒に対して実施をいたし、その図柄をもとにして風雨に耐える案内板を作って、町のあちこちで観光客をおもてなししたらどうかが1点目です。2点目、島内各所にお手洗いの場所をもっと増やしてもらいたいと。これはなかなか公衆トイレを作るっていうのはなかなか大変だという話を伺いました。でそれならば島内 の例えば商店ですとか、あるいは駐在所ですとか公民館ですとか、さまざまにもしトイレ使いたい方はどうぞというふうなトイレの表示板があってもいいんじゃないかなと思うんですね。まあいろいろ治安対策上問題もあるかもしれませんけれども、やっぱこれから高齢化を目指していったときに、お年寄りが一番困るのはトイレもあるんじゃないかなと思うんですね。ということでこの提案をいたします。3点目、これは観光スポットや施設の維持管理改修のための費用、これを補助するための施策を検討していただけないかということでございます。例えば観光スポットの駐車場等の整備ですとか、トイレの様式化、あるいはダイバーや釣り人のための海岸の整備費、あるいはゴルファーのためのコース整備費等々、観光客の集まるところに対して補助が何かできないものかなということで提案をいたします。4点目、これは多くの方から話が届いております。町の空き家問題です。景観を損ねている、ツールストの目には八丈島はなんだか汚い町だな、壊れた家が多いな、不潔な感じがするなというふうに目に映るんじゃないかと思うんですね。で、もう一つ、台風が来るたびに飛来物がそこから飛んでくるんじゃないかとか、倒れてきたら大変だとか、そういう不安を持っている方もいらっしゃいます。その家屋、老朽家屋を解体したりする場合に、その情勢について町のお考えをお伺いしたいと思います。5点目、食べ物も重要だと思うんですね。島に来た方がやっぱり何か島に来て北海道のサーモンが出たというよりもね、やっぱり島に来たからには島の刺身を食べたいんじゃないかなと思うんです。ということで、それを可能にするにはやっぱり今の状態ではなかなか難しくて、高性能 その急速冷凍設備が必要だというふうに伺いました。マイナス40度の冷凍設備ですね。これでやればおいしいものを出せるというふうに料理関係の方から聞いたことがございます。でこの件については町はどのように考えているのかお伺いしたいと思います。それからおもてなしその6といたしまして、地産地消および産業振興の観点から、地元の宿泊施設あるいは小売店等で地元の農産物や海産物を利用する場合には、なんとかその農協や漁協に対する補助、ちょっと島のものを使う場合にはちょっと安く売れるように町も補助しますよと、こういう方法がないか、ちょっと検討してできないものかなというふうに思います。から最後の大きな3点目ですけれども、これは末吉小学校の跡地利用の件でございます。旧末吉小学校の跡地につきましては、宿泊施設の設備充実と八丈町の努力もありまして、今回は約300名の大学生の利用があったと南華タイムスで報道されておりました。またその活用内容につきましても、大学生と地域住民との交流
あるいはボランティア活動が行われて、今後の同施設の利活用について多くの島民が明るい希望を感じたであろうことは想像に難くありません。今後この宿泊型研修施設の利用者さらに増えることを誰もが望んでいると思うんですけれども、実際はやっぱりこれは今の状態でいうと夏季の夏だけの施設として限定されておって、1年間 の, 通年活用という状況にはなってないと。やっぱりこれは通年安定活用とおよびその活用と連動した雇用促進と図るための施策、これはやはり地元の水吉の方々はもちろんだと思いますけれども、町としても喫緊の課題として取り組んで進めていくべきと思いますけれども、町のお考えをお伺いしたいと思います。以上質問いたします。副課長。はい、議長。5番、山本忠議員の、夢支援プロジェクトの取り組みをについて、回答いたします。まず、1点目の、中学校の部活遠征費の増額についてですが、現在の金額につきましては2万80円で、八丈と東京の航空賃、船代実費相当額となっております。この金額につきましては往復船賃だったものを生徒の負担を考慮しまして片道を航空運賃にした経緯がございました。また激しい財政事情の中、すべての生徒が遠征に行けるように120名分の予算を確保してございます。他の補助制度とのバランスも考慮し、すべて町が負担するということではなく、離島という条件から交通費を町が持つという考えですので、よろしくお願いいたします。2点目の八高生の、勝ち進んだ場合の遠征費の補助についてでございますけれども、都大会ベスト8以上に進んだ場合には体育協会の振興金から往復航空運賃分の補助が出ますので、よろしくお願いいたします。3点目の検定試験等の受験料の補助につきましては、現在希望者が個人負担で受験しております。まずはグローバルな教育の視点から中学生に英語検定を受けさせるようにですね、受験の仕組み作りなどを検討してまいりたいと思います。以上です。産業観光課主幹。はい、それではですね、山本議員のご質問、おもてなしの観光戦略の質問、私からはですね、1番目、2番目、3番目、5番目について回答させていただきます。まず1番目の小中学生を対象としたポスターコンクールを実施して、その図柄を利用した案内板の作成ができないかということでございますが、現在町では観光案内板を年次計画で改修および整備を実施してございます。その計画にですね、位置づけまして整備することは可能でありますが、まずは学校側と相談する必要がございますので、相談してまいりたいというふうに思っております。またですね、来年の導入する予定の町営バスのラッピングには小中学生から募集した絵を採用してございます。続いて2番目の質問、小店頭のトイレを提供してもらい公衆トイレとして案内板を掲示することはできないかということでございますが、これはですね、合併処理場過疎の基準もございまして、公衆用トイレとして掲示することは難しいというふうに考えてございます。ただしですね、先ほど申しておりました公民館等へはですね、掲示することは可能と思いますので検討させていただきます。また関係機関等を通じまして使用のお願いはできますので、ご理解をお願いしたいと考えてございます。続きまして3番目の観光スポットや施設の維持管理費等の補助ができないかという質問でございますが、
町の管理する観光スポットについては、年次計画により、駐車場やトイレの様式化、海岸整備などを実施してございます。民間へのですね、直接的な補助につきましては、難しいというふうに考えてございますが、現在、ふるさと村、名古の展望、宇喜田秀栄港住居跡地、などはですね、所有者の方と土地の賃貸借契約をして、町で維持管理をしている観光スポットもございますので、よろしくお願いしたいと思います。次にですね、5番目の質問の急速冷凍設備の関係でございますが、町では島内産品の自給率の向上および流通の円滑化並びに消費生活物資等の流通合理化を図るために物流センターを設置してございます。事業の内容としましては、島内生産品の急速冷凍、生鮮食料品等の冷蔵保管等となってございます。そのですね、利活用を進めていきたいと思っておりますので、よろしくお願いいたします。4番目の質問につきましては、総務課長の方でお答えいたします。以上で回答させていただきます。総務課長。はい、議長。はい、それでは空き家のですね、防災という観点から私がお答えをしたいと思います。全国的な問題となっています空き家につきましては、過去にもいろいろな問題提起があり、八丈町として今年度空き家の有効活用を図るための検討を企画財政課でしております。一方、防災面では先月空き家対策特別措置法が可決していますが、過去から空き家の対策を検討している我々にとってはとても十分なものとは言えないというふうに今思っております。その空き家対策の特別措置法では、自治体の権限強化が謳われておりますけれども、根本的な問題として今回のご質問のような状態の物件は、そもそも持ち主にたどり着くことが困難な上、仮にたどり着いても経済的なことや相続も含め、さまざまな事情で今回のような状態になっている空き家ということでございます。そのため、修繕や解体にかかる最終的な費用負担、これが解決できないことが大きな課題ということで、今まで我々もそこのところが一番問題で、なかなか手が出せなかったという、そういった事情がございます。しかし、だからといって防災防犯上放置できる問題ではありませんので、空き家の有効活用の調査に合わせて、検討を継続していきたいというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。産業観光課長。はい、議長。それでは5番議員の6番目、地産地消の観点より、地元の宿泊施設や小売店が地元農産物を利用した農協漁協への補助は考えられないかについてお答えしたいと思います。まず地産地消の観点より、地元産の農産物利用は、農水産物利用は重要であると認識してございます。そこでご質問の補助の関係でございますけれども、農協には地元の野菜を生産している生産者の集まりであります公設市場出荷組合がございます。また漁協には未利用魚を生かした加工販売の活動を展開してます八丈漁協の女性部がございます。このことを踏まえまして、町といたしましては、このような下部組織の団体に支援する体制を考えております。具体的に申し上げますと、直接的には生産を高めるための施設整備のハード支援、また間接的には地産地消の取り組み等、講演会、勉強会などの啓蒙を趣旨としたソフト支援ということで、生産者、行政、農協というそれぞれの役割を明確にしまして、地産地消における農業振興の組織的な支援を町としては今後とも進めていきたいと考えておりますので、ご理解願いたいと思います。以上で回答とさせていただきます。企画財政課長。はい、議長。
私の方からは、山本忠議員、大きな3点目の旧末吉小学校跡地の有効活用についてお答えをさせていただきます。町では現在、試行的にですが、大学生等の宿泊、研修施設として活用しておりますが、ご質問のように、夏場だけの利用となっているのが現状でございます。今後、これまでの課題を踏まえ、複合的な利用方法として3つの方針で検討をしてまいります。1つ目は、大学生等の受け入れを継続していくこと。2つ目は、外部の方との連携によりまして、施設を誘致すること。3つ目は、地域が主体となったアイディアを支援することの3つになります。この中で新たな方針でございます2つ目の施設の誘致と3つ目の地域のアイデア支援について補足させていただきたいと思います。まず施設の誘致でございますけれども、先ほど6番議員の一般質問に町長から答弁がありましたとおり、当該の方から語学学校を開設したいというご提案をいただいてございます。まだ経営的な課題、宿泊施設の確保などクリアしなければならない部分、また地域のご理解やご協力が必要な部分もありますので、これから詳細を詰めていくことになりますが、具現化できれば通年利用にもつながりますので、積極的に進めてまいりたいと考えております。次に地域のアイデア支援ですけれども、現在地域の有志の方が中心となりまして、朝市や高齢者向けのサロンを行いたいという提案をいただいております。これは地域の活性化、コミュニティの再生、交流人口の増加にもつながると思いますので、これも町として支援してまいりたいと考えてございます。このように末吉小学校につきましては、複合的な利用を柱といたしまして、地域の方のご理解ご協力をいただきながら取り組んでまいりたいと考えているところでございます。以上で回答させていただきます。よろしくお願いいたします。はい、5番議員。丁寧なご回答ありがとうございます。再質問といたしまして2つ質問いたします。まず1つなんですけれども、地権者がいる場合、八丈町としてはその施設や建物等への手を入れるというのはなかなか難しいというのは当然これは分かるんですけれども、心配しているのは今現在ある島の良きもの、古く長く続いているものが個人的な財力力でもってそれを維持継続していくことが難しくなっていくこともあるんじゃないかなと思うんですね。そうすると今ある八丈島のさまざまな観光施設と絶滅してしまう可能性もあるんじゃないかなというふうに心配しているところなんです。ですので、先ほど、総務課長さんの方から地権者とよく相談して進めるという回答でしたけれども、ぜひ八丈にある古き良きもの、長く続いている歴史あるもの、しっかりと存続できるように八丈方言を絶滅させないように取り組んでいるのと同じように建物や施設等についても考えていただきたいなというふうに要望をいたします。それからもう一つ、末吉跡地の件ですけれども、これも一生懸命考えているんだなということが伝わってまいりました。で、あまり長々と進めていてもものは進まないと思いますので、これは再質問になりますけれども、もし何か例えば末吉跡地での考え方として3つお話をいただきましたけれども、具体的な今後のスケジュール等についてもし差し支えない範囲で教えていただければ発表願いたいと思うんですが、いかがでしょうか。企画財政課長。それでは山本議員の再質問にお答えしたいと思います。まず大学生との受け入れでございますけれども、これにつきましては早い段階から大学側との調整を進めていきたいと思ってございます。時期につきましてはやはりどうしても大学生の夏休み期間になるのかなと思ってございますけれども、その辺もですね、何か拡大できる方法がないかを検討してまいりたいと思ってございます。
次に施設の誘致の関係でございますけれども、またご提案を頂戴したのが11月という時点でございます。これから、そのご提案者の方とですね、詰めていきたいと思ってございます。3点目の地域のアイデア支援でございますけれども、現在、一度有志の方とお話をさせていただきました。まあ、試行的にですけれども、年明けに一度ですね、模擬的なサロン、また朝市をやってみたいということで、今動いているところでございますので、よろしくお願いいたします。以上でございます。